します。10年後の私にタイムカプセル。今日はこのヘルメットにつけるなんかね、こうやって聞くやつ直してみよう。直るのか。こちらなんか Bluetooth でね、イヤホンにつながって音楽が聴ける装置らしい。この先っぽのところね、ここがね、なんかスイッチ取れちゃったんだって。さて、治るかどうかやってみますか。治るかどうか分かりませんが、まずこれを買ってきました。このフィッシャー S タイプってやつね。それからこの先端キャップってやつね。はい、これで治ったらいいけど、治らんかったらごめんなさいです。そしてもう一つの秘密兵器がこちら、グルーガン。どうもここの先っぽから出るこのドロッとしたやつね、これでいろんなものをくっつけることができるらしいです。まず先端キャップを使うのが一つだけね。このフィッシャーってやつね、 S タイプ、これも使うのは一つだけ。これがこうはまれば OK。 もういけそうやね。ここにこいつをぶち込んで、ああやっぱりダメだ。こうしようと思ったんですけど全然空回りしてダメですわどうしようはい、こういうものができました。この穴をこの先っぽに刺してみると。やってみよう。えいえい。簡単に抜けますね。ダメです、やっぱ発想が甘かったな。では続きまして、このフィッシャー、この中にグルーガンのあのドロドロの、まあよく溶けたものね、これを入れて、でここにズズズズッと刺して、まずは固定すると。固定して先端キャップをぶち込むと。これでいってみますか。うーわグルーガン通電しただけなのに、ほらもうこんなに溶剤溶けちゃって、すごいね、ドロッと出てるよ。これ熱いの、触ってみようね。うわー溶けてますわ、すごいすごい。さあここでグルーガンのドロッとしたやつちょうだい。おお来た、はいはい、ソフトクリームみたいに受け取った。 OK、 はい刺すよ。 OK、 これでどうだ。これで固まってくれたらまあいいんじゃないかな。このフィッシャーね、このフィッシャーに先端キャップをかぶせていく。はい、この先端キャップね、これを根元まで行くんだが、念のためにここにもう一回グルーガンぶっこんどくか。ここにこうやって、ここにこうやって。で先端キャップで、熱いうちにやっちゃえ。どうだ、よし、完全に冷めてから電源を入れてやってみましょう。押し込んで左に回したら電源オン。
お、いけるいける。押し込んで右に回したら電源赤く光ってオフ。いけたわ。さすがグルーガン。素晴らしい。オッケーです。オッケー。オッケー。オッケーでーす。じゃじゃん。ブイブイ。ということで、この、僕にとってはよくわからないヘルメットになんかつけて音を聞いたりする機械らしいんですけども、これのスイッチの部分ですね、直すことに成功いたしました。ということで本日の動画はここまでだ。ではバイビー。やべ、固まりすぎたグルーガン。洗濯機やっぱ入らなくなっちゃったよ。うい。